皆さんどうもこんにちは。今回は2回連続で手抜き会だよ。今回も難波駅で撮り鉄していくよ。なんか来た。近畿日本鉄道は車両の形式が多すぎてわからん。てか登場キャラ1人だけだと本当にネタがない。そういえばヘッダーとやらを変えてみたんね。よかったら見てくれー。はい、ということで多分新しい車両が発車します。新しい。柱がピカピカすぎて中の人映ってて草。新しいやつが発車しました。一番好きな特急車両が来ました。こっから名古屋って結構頑張る運用やね。はい、暗いトンネルから来ました。なんだあれ。普通に一般車が来ました。特急車両の古いやつが来ました。新しいやつが発車しました。多分阪神の車両が来そうな気がします。阪神線系が来ました。